秋の章花火劇場秋第2幕大曲物語をお送りします。大曲物語、大曲の花火検証、守り育み未来へ。令和2年大曲の花火誕生から110年を記念して花火検証が制定されました。先人たちから受け継いだ伝統を守り育み未来へ継承し、これからも地域に愛され共に発展し、世界に誇る花火文化とともにさらなる高みへ向けて歩み続けます。そして世界が平和になるよう願いを込めて打ち上げます。どうぞご覧ください。第一節、平和国際化。大曲の花火は火薬の平和利用をあまねく伝える使命を自覚し、自らを平和の象徴の一つとして、また我が国で昇華した総合芸術の一つの形として、国境を越え世界に発信し続けます。第2節、安全安心。大曲の花火は安全が最も重要であり、すべてに優先するとの信念のもと、
見る人すべてが安心して楽しめる、安全で安心な環境と体制づくりを追求し続けます。伝統、文化、挑戦。大曲の花火は長年にわたり受け継がれ、育まれてきた花火文化、演歌技術を未来へと継承しながら、常に新しい試みに挑戦し続けます。本節は7号玉と10号玉を地元4社の若手花火師たちが受け継いだ技と新しい技術を作品に込めて打ち上げます。はじめに7号玉の部第1号曲名金秋、花火作家小松智明の作品です。第2号曲名交際、花火作家摂津真紀子の作品です。
曲名ティファニーブルーの輝き、花火作家浅水和臣の作品です。第6曲名八重心ジュエリーボタン、花火作家結城真也の作品です。第7曲名上り極道付き八重心変化菊、花火作家松井俊也の作品です。第8曲名パステルブローチ、花火作家高橋剛の作品です。続きまして10号玉の部、第9曲名上り銀龍護衛神変化菊、花火作家古木俊明の作品です。第10曲名淡しずく、花火作家鈴木貴文の作品です。第11曲名八重心ステンドグラス、花火作家高橋康明の作品です。第12曲名祖国に咲くひまわり、花火作家伊藤直輔の作品です。第13曲名アイスブルーの花、花火作家浅光和臣の作品です。第14曲名スノーライト仙人、花火作家結城真也の作品です。
共生発展。大曲の花火は地域に愛され、地域の誇りとして地域と共に歩み発展し続けます。僕らは地球に生まれ、太陽は眩しく、目に映るもの、手に触れるもの、求め旅は続く。新しい奇跡は限りなくなれる。サファイアの空、日は輝き、永遠の時を刻んで It's the sound of life 巡る命、悩み望み愛しながら安らぎの時を求めて In the sound of the sound of life. 第5節希望感動。大曲の花火は自らが生み出す火の生命力を大輪の花に乗せ、見る人すべてに明日への希望と大きな感動を送り続けます。大
をお送りしました。